珍しい。ここへたどり着ける者がいるとは。あいつは。素晴らしい迷路庭園です。バラを楽しむにはとても良い趣向です。お前。どうしてここに？お久しぶりです、ミセス・ベアトリーチェ。はい、今はミセス・ワルギリアでしたか。久しぶりですね、ドラノール。さあ、こちらへ。客人を雨に濡らすもてなしなど、私たちは心得ませんよ。大丈夫。彼女は戦いに来たわけではありませんよ。知り合いなのか？天界の古い友人の一人です。ずいぶん懐かしいですね。懐かしいです。ミセス・ワルギリアは天界学問にも造詣が深くおられる。よく解釈をめぐって議論を戦わせたものです。あなたとの数々の知的冒険は楽しかったですよ。またいつかご一緒したいものですね。ええ、またいつかご一緒に。必ず。あなたとはぜひまた戦いたいです。紅茶に希望はありますか？何でも。あなたの入れた紅茶ならどれでも絶品です。では、ダージリンを。バトラ君もベアトもおかわりはいりますか？ああ、俺もベアトももらうぜ。まあ、聞いておりました。残虐で知られた無限の魔女ベアトリーチェも。こうなっては寂しいものです。こいつはもうゲームには参加してねえよ。ゲーム版のこいつを操ってるのはラムダ・デルだろ。存じております。ですが、本来のこの世界の主です。そしてあなたはその主に招かれた正当な客人です。ですから、こうしてご挨拶に参じました。だからわざわざここまでバトラ君とベアトに挨拶に来てくれたのですか？相変わらず律儀な子ですね。私の流儀です。はじめまして、
ミスター・バトラー、ドラノール・A・ノックスと申します。敵対する役ではありますが、よろしくお願いいたします。おう、後ろにはバトラー、よろしく頼むぜ。はじめまして、ミス・ベアトリーチェ、ドラノール・A・ノックスと申します。ベアト、お前に挨拶してるぜ。歓迎するとさ。ありがとうございます、ミス・ベアトリーチェ。ご安心を。私は振る舞われる紅茶の立て方に口を挟むほど無粋ではありません。魔法で紅茶を入れているのにか。物陰に紅茶の道具があり、私たちに隠れてミセス・ヴァルキリアが紅茶を入れている。それを魔法で入れたと私たちが解釈判断し、物語に記した。ノックス第9条でも認められる解釈です。おやおや、9条の解釈は大本院でもタブー視されるほどのデリケートな問題のはず。私的発言とはいえ、首席異端審問官の発言と知られれば首が飛ぶかもしれませんね。私がどのような解釈を記そうとも、ミセスの紅茶の味を何ら偽ることにはなりません。ですから私はその立て方を気にすることはないのです。ほう、結果を闇に閉ざす魔法は邪悪です。私たちは許さない。しかし家庭を包む魔法は邪悪とは限りません。私の敵は邪悪であって、魔法そのものではないのです。なるほどな。紅茶のもてなしが出てくることが重要なんであって、その立て方についてどうこう突っ込まないのが客の礼儀ってわけか。台所は客人を招く場所ではありません。そしてそこよりの配膳はもてなしの心で美しく飾られるべきです。どうぞ、熱いですよ。ありがとうです。砂糖とミルクも欲しいです。まだストレートでは飲めませんか。子供なので甘くないとダメです。魔法ってのは優しい嘘なのか。嘘というと聞こえが悪いですね。日本語で表現する場合は就職と呼んだ方がよりふさわしいでしょう。子供に飴を与えるとき、ポケットの中でぐしゃぐしゃになったのを出して与えるのと、知的な手品を見せてそこから飴を出して与えたのでは、与える感情が全く違うはずです。そりゃ手品でポンと飴を出された方がこじゃれてていいよな。
違います。飴を与えるという結果に対し、より美しく楽しい就職を与えたことに意味があるのです。マリアちゃんに飴をあげるとき、ポケットから出して与えるのと、普段から良い子にしていたから妖精さんが持ってきてくれたと言ってこっそりポケットに忍ばせるのは全く違うという意味ですよ。それを全員のアリバイを調べて、誰がポケットに忍ばせたのか調べ上げて特定するのは私は無粋なことと思っています。飴を受け取り少女が喜んだという結果こそが重要です。そして少女を喜ばせるために就職されたことが意味あることなのです。意外だな。魔法と名がつけば全否定みたいな感じで登場しやがったの。異端審問官としてはそう振る舞います。職務ですので。ですが職務を離れているときはそこまで冷酷になりたくありません。勤務中は市場は持ち込まないってわけか。うん、できるやつだ。異端審問官として魔女を狩るのは仕事です。しかし一個人としては魔女を憐れんでいます。しかし異端審問官としては無慈悲に断罪します。結果において私が魔女たちを処刑するので変わりはない。私の憐れみなど所詮は無駄な就職に過ぎません。あってもなくても何も変わらない。ならなくてもいい。そんなことはありませんよ。結果が同じでも心が違えば大きく意味が異なることもあります。あなたの母が焼いたクッキーは優れたパティシエが作るクッキーよりきっと美味しかったはず。それは心が込められていることを知っているからですよ。そうだな。結果が同じに見えても真心ってやつがあるかないかで意味は全然変わるかもしれねえぜ。そうでしょうか。私の心などあってもなくても何の意味もない。なことはね。今の話を聞いて俺はお前の見方を少し変えたぜ。だから心が無意味なんてことは絶対にねえ。先ほどの戦いではありがとうございました。最後の最後に慈悲を与えてくれたこと感謝いたします。あの俺は俺じゃねえぜ。ランダデルタが映ってた。あいつらどういう気まぐれだろうな。妙にかっこよくしてくれやがって。あれじゃまるで俺がベアトを助けに来たナイト様みてえじゃないか。ラムダデルタ教は魔女と人間のそれぞれが均衡しドローゲームとなることを望んでいます。エリカの登場により天秤が人間側に大きく傾いたのでベアトに加担するように物語を操ったのでしょう。それは知っています。しかし駒はできないことはできない。そして本来の性格にふさわしい行為を得意とする。
から、あれは確かにあなたのバトラの成し得たことです。だからあなたに感謝するのです。何もしてねえのに褒められるってのは妙な気分だな。ゲームがもう少し進めば、俺の駒も俺が操るようになるだろうよ。その時にも優しく手加減するかはわからねえぜ。私も同じです。次に太刀を交える時は遅れは取りません。上等だ。相手してやるぜ。全力で来い。約束します。全力です。一つ謝らねばなりません。何がだ。さっきの戦いのことならもうノーサイドだぜ。お互い全力で戦ったろ。勝ち負けは時の運だぜ。いいえ、時の運ではありません。それに任せられなかったから私は謝罪に訪れたのです。何の話だ。勝ちを譲ったということですね。はい、ミスターバトラー。ミスターはかゆいぜ。バトラーでいい。バトラー、謝罪します。私たちは全力ではありませんでした。分かっていますよ。金蔵は全ゲーム開始時に死亡している。すでにベアトによって語られている真実です。あの戦いはバトラ君には引き分けに持ち込めれば上々、勝ち目は絶対にないはずの戦いでした。そうだな。一言そう言われちまえばそれで終わっちまう戦いだった。なぜその赤を使わなかった。まさかステイルメイトだからとでも言うのか。ノックス第2条、探偵方法に超自然能力の使用を禁ず。その赤き真実を私たちは直接使うことができません。しかし窓が降雨後に開かれたことはないという赤き真実を私は窓を守っていたコーネリアに持たせていました。ドン。そいつでチェックメイトだ。どうしてあの姉ちゃんはその切り札を切らなかった。これは禁忌。我が赤が破れる道理はなし。あなたの望み叶うことなしと知りたまえ。わかりません。突然あの瞬間に切り札の使用が禁じられたのです。それを失った時点であなたの勝利は約束されました。ゲームマスター、ラムダ・デルタ卿の干渉でしょう。あいつめ、結局あの戦いは全てラムダ・デルタの手のひらでの茶番ってわけかよ。俺たちはあいつの筋書き通りお芝居をやらされたってわけだ。不愉快とは思います。しかし全力で来いとおっしゃられたバトラにそれを打ち明けぬわけにはいきませんでした。許してください。それでもあなたは切り札を失っても残されたカードで全力で戦いましたよ。
あなたを非難など誰にできるでしょう。そうだな、むしろ余計なことをしやがってとラムダデルタを怒るべきだぞ。金蔵が存在しないのはすでに確定事項のはず。ラムダデルタ教もベルンカステル教もそれをよくご存知のはずです。なのに二人とも金蔵が存在する余地を残してゲームを進めています。まるで二人で結託して金蔵を否定させないかのようです。つまりじい様をわざと逃がしたと。はい、何かの意図があるに違いありません。確かに少しおかしいですね。ラムダデルタ教とベルンカステル教は魔女が優勢にならない限り対立する関係にあるはず。現在の流れでは二人が結託することは考えがたいのですが。私には何か邪悪な目的があるように思えてなりません。それをお伝えしたくて私はここまで参りました。お前そんなことのためにわざわざここまで来てくれたのか。はい、ですので私はもう用事を終えました。これにて失礼しようと思います。ゲームもじきに再開するでしょう。エリカと今後のゲームを打ち合わせねばなりませんので。次は第二の番の戦いにて、そこにて私は再び無慈悲の太刀を振り上げるでしょう。ですからどうかバトラも私に慈悲などかけぬように。ふっ、分かってるぜ。手加減なんかしたらこっちの頭が叩き割られちまう。ゲーム版での私はベルンカステル教の駒フルド・エリカの手先も同然です。これからも敵として何度も立ちはだかるでしょう。しかし私の心は本来中立です。いや、忘れてください。そんなことはあなたと私の関係においては何の意味もない。あるぜ、強敵であることは間違いないが、あんたをムカつきはしなくなった。エリカのやつは最高にムカつくよな。よかった、私もフルドエリカにはムカついています。フルドエリカはとても邪悪な存在です。先ほどの敗北で面目を潰され復讐心に燃えたぎっています。何を企んでいるのか私にも分かりません。ですがろくなこともわけがない。注意してください。ベルンカステルの困った時点で気を許す気はないぜ。あのような邪悪の手先を務めることになろうとは、どうして私はこの世界に呼ばれたのか。呼んだのはベルンカステル教かもしれない。しかしこの世界に受け入れたのはベアトです。この子が望まなければあなたは迷路庭園を抜けここへは至れなかったのだからね、ベアト。ミス・ベアトリーチェ、あなたは私に何を求められるのか。邪悪の手先としての私があなたの何かに応えられるならば幸いなのですが。
この黄金鏡にはベアトが望まない限り誰もたどり着けないのか。ええ、ドラノールをここへ呼んだのはこの子なのですよ。ベアトがあいつをここへ呼び俺に会わせたのか。ここに私がいて、あなたがいることも、ベアトがいることも、そしてドラノールが招かれたことも、すべてはこの子が望んだことなのです。ドラノールとあなたが過ごしたこのささやかな紅茶の時間さえも。ベアト、俺はあいつから何を知れと言うんだ。それがお前の心臓を探し出し、安らかに眠らせることと関係があるのか。立ってください。片足で。立ってください。片足で。ください。片足で。立ってください。片足で。近景、慎んで申し上げ奉る。コーネリアの咎を許したまえ。すでに彼女の咎の禊には十分なり。ああ、そうですか。では、ここからはあなたが代わってください。ガートルードに咎はなきなりや。ガートルード、立ってください。片足で。両手は後ろで組むように。耐えて踏みとどまってはダメですよ。膝を折ることも許しません。涙をこぼすことも許しませんから。いいですね。
行為。ガートルード。ミス・エリカ、我が部下のトガは上司の私が背負います。どうか部下をお許しください。ノーサンキューです。お仕置きってのは苦痛を与えるから意味があるんです。傷一つつかない無痛覚の人形女など面白くもなんともありません。傷はつきませんが、傷つきはします。あんたに傷つく心なんてあるわけもないです。魔女狩り殺人人形の分際で私に口答えする気ですか。大ベルンカステル教の使者にして分身のこの私に。いいえ、あんたらが使えないから私がベルンカステル教にお叱りを受けるんです。二度と無様な真似は見せないでください。いいですね。失礼しました。お許しください。クズが。まあいいです、これで終わりにします。ようやく私の怒りも収まり、灰色の脳細胞がうずいてきましたから、あの使えない二人を呼び戻して現場の再構築をしてください。推理ゲームを始めましょう。わかりました。ガートルード、コーネリア。よい。金蔵の失踪なんて第一の晩のおまけでしかありません。さあ第一の晩の検証を始めましょう。とその前に、実は私たちは殺人事件の発生以前から一つの謎を突きつけられていることをご存知ですか。はい、昨夜の24時に何者かのノックによって現れた片翼のわしの刻まれた手紙です。そうです、一見物語がその瞬間に人間の誰にも不可能であったと語り、未知の魔女が存在しているかのような幻想を作り出しています。まずはこの魔女幻想を叩き潰すことから始めましょう。手紙が届けられた昨晩の食堂の状況から確認していきます。了解です。ガートルード、コーネリア、昨晩の食堂の親族会議を再構築。よい。手紙が現れた瞬間の全員の立ち位置を確認しましょうか。どうなってましたっけ。緊急、謹んで申し上げる。親族会議以前はエリカ、ジョージ、ジェシカ、マリア、ナンジョ、ゴーダ、クマサワは屋敷より退出しゲストハウスへ移動したものなり。緊急、謹んで申し上げる。
残りはクラウス、ナツヒ、ゲンジの3人のみが2階廊下におり、それ以外の全員は食堂におりしこと申し上げ立てまつる。屋敷は親族会議に先んじて全て施錠されていたため、それ以外の人間は屋敷に入ることができません。おやおや、それでは屋敷内の誰にも食堂の扉をノックして手紙を置くことはできないということになりますね。そうなります。その人物こそが手紙を記した魔女ベアトリーチェである、との魔女側の主張でしょう。バカバカしい、くだらないトリックです。手紙が24時の瞬間に置かれた保証はありません。それ以前にもう置かれていたと考えるのが常識的です。手紙が発見されるほんの数分前にシャノンとカノンは救助に参ります。二人を迎え入れる際、廊下に手紙などの不審物が一切なかったことを複数が確認しています。客前にいなかったクラウス、ナツヒ、ゲンジのうちの誰かがその直後に隙を見て手紙を置いただけのことでしょう。いえいえ、ゲストハウスに行ったはずの人物でも可能です。屋敷は施錠され、外部の人間は入れなかったそうですが、ゲストハウスに戻ったふりをして屋敷内にこっそりと隠れていた人間がいたなら、その人物が手紙を置いたとしても何ら問題はありません。金刑、青き真実、有効なり。となると問題はノックです。手紙と違い、ノックの瞬間にその場に存在しなくてはなりません。なるほど、それこそが魔女という名のいないはずの人物が存在する証拠だって。実にバカバカしいにも程があります。その程度でこのクルドエリカが屈服するとでも。まずノックが確かに食堂の扉を叩いたものなのか疑います。例えばですが、屋敷の構造上2階の特定の柱を叩くと音が柱を伝わり、食堂の人間があたかも扉をノックされたかのように誤認してしまうとか、あるいは偶然何かの音をノックと聞き間違え同様に誤認してしまうとか、あるいはノック音を録音したテープがこっそり再生されていて、それがちょうどあのタイミングで聞こえるように細工されていたのかもしれない。いずれにせよ、扉の向こうに誰もいなくてもノックを聞かせる方法なんていくらでも考えられます。いかがです、我が主、我が推理。だそうだけど、いかが。ベルンの可愛い小物、精一杯頑張って考えた青き真実みたいだから、自慢よく赤き真実をサービスしちゃおうかしら。まずは手紙から行こうかしら。24時の大時計の鐘の時に鳴ったノック、そして扉を開けたらそこに置かれていた片翼のわしの封筒の手紙、客間にいなかった人間がこっそりと廊下に置いていったのだろうという想像は実に王道よね。クラウス、ナツヒ、ゲンジの3人はその手紙に触れてさえいない。へえ、じゃあシャノン、カノンが救助に訪れて扉を閉じる瞬間に最後に食堂に入った最後尾の人間は誰。例えばカノンか。最後尾のカノンが扉を閉めるときにこっそりポトリと手紙を落とせば簡単じゃない。食堂の全員の誰も。いえ、もっとシンプルな言い方をするわ。24時の時点で屋敷内にいた誰一人、あの手紙を廊下に置いた者はいないの。触れた者はいないという言い方はできないわけ。そりゃそうでしょう。彼らは拾って触れたわ。触れてないとまでは言えるわけない。
なるほど。じゃあこういう解釈だわ。24時の時点で屋敷外に存在した何者かがあらかじめ手紙を廊下以外の場所に置いてるの。そして何らかの方法でそれが移動して最終的に廊下に置かれた。仮の想像ですが、例えば使用人たちが押してきたお茶の道具を積んだ配膳車の下部の裏側に貼り付けられていたとか、それは時間が経てば剥がれてしまうような簡単な接着、それはやがて剥がれ落ちて存在しないはずの魔女が置いていった手紙となる。つまり時間差で手紙が現れるようにすることで、真の差出人はその時刻にアリバイを作ろうとする古典的トリックです。緊急青き真実有効なり。ちょうど都合よく食堂の扉の前に落ちたのは犯人にとって幸運だっただけということ。下手をすればそこは厨房か廊下か、はたまた食堂の中だったかもしれません。あっ、グッと。食堂の中ならば随分と素敵ですね。全員の監視の中、突然床に手紙が現れる。食堂という密室に忽然とその場の誰も触れていないという赤を維持したまま。お見事です。配膳車の下部に手紙を貼り付ける行為なら誰が犯人でも可能です。手紙についてはまずまずね。でもそれと同じ論法がロックについても通用するかしら。じゃあもう一度同じやり取りをしようかしら。ええ、どうぞ。クラウス、夏日、ゲンジの3人はノックをしていない。これは扉だけはノックしていないという限定的な意味じゃないわよ。音が伝わる柱だろうと、録音したカセットテープの再生ボタンだろうと、そのノック音を生み出したことは断じてないという意味。無論直接的にも間接的にも意図的にも偶発的にも無意識的にもね。すでにくさびを打ってるけど繰り返すよ。クラウス、ナツヒ、ゲンジたち3人以外の誰かがノック、あるいはノックと誤認させる音を発生させたのかもしれない。緊急、慎んで申し上げ奉る。24時の時点で2階廊下にいたクラウス、ナツヒ、ゲンジの3人と食堂にいた全員以外の一切の人間は屋敷内に存在しなかったので申し上げ奉る。緊急、慎んで申し上げる。クラウス、ナツヒ、ゲンジの3人に加え食堂の全員もまたノックしていないこと申し上げる。このノックとはノック音を生み出す直接的、間接的、意図的、無意識的、偶発的な全てを含めるものなの。つまり屋敷にいた人物全員がノック音の発生源とはなり得ないという意味です。そしてこの全員とは誰も把握していない観測されていない人物であったとしても含みます。なるほど。どうひっくり返そうとも、いわゆるゲストハウス組にしかノック音の生成は不可能というわけですね。例えば私、このフルデエリカがカセットテープにノック音を録音し、それをどこかにこっそり仕掛け、ちょうど24時頃に再生されるような仕掛けを施したなら、もちろん24時の時点では屋敷にはいないわけです。
これなら何も問題ないじゃないですか。問題ないです。しかし扉の前に手紙があればこそノックがその存在を教えるきっかけとなりますが、もし厨房などに手紙が落下していたらノックは手紙の存在を教えるものにはならなかったように思います。この廊下に置いたという赤ももっと細かく言い直すわ。屋敷内の誰一人手紙を廊下に置いた者はいない。それは直接的、間接的、意図的、偶発的、無意識的、全ての概念だよ。例えば配膳車に停車すると手紙が落ちるという仕掛けがあったと仮定する。これならば食堂の扉でノックするために一度停車するだろうことが事前に予見できるから、うまいこと扉の前に手紙を落とせるように思えるかもしれない。しかしこれもダメなのよ。配膳車を停車させることが廊下に手紙を置くという行為を間接的に示してる。よってこれでは台車を押していたシャノンとカノンが間接的に無意識に置いたことになってしまう。だからこれもダメ。さらに言うと時間が経てば剥がれて落ちる仕掛けも、そこまで配膳車を押した人間によって偶発的に無意識に置いたことになってしまう。もちろんこれもダメ。復唱要求。24時の時点で屋敷以外に存在するのはエリカ、ジョージ、ジェシカ、マリア、ナンジー、ゴーダ、クマサラのみである。復唱要求？気前よく赤をサービスしてるからってちょっと欲張りすぎじゃない？私レア子みたいにバカじゃないから、相手の求める復唱にペラペラ答えたりなんかしないわよ。今度お風呂でマシュマロとコンペイトーのスクラブで全身マッサージしてあげるよ。生皮剥げるくらいにゴリゴリと。絶対よ、約束だから。ジュルリ、じゃあいいわ、サービスしちゃう。復唱要求に答えるわ。24時の時点で屋敷以外に存在するのはエリカ、ジョージ、ジェシカ、マリア、ナンジョー、ゴーダ、クマサワのみである。なら配膳車ではなく廊下の天井に手紙を貼り付けてあったのかもしれません。廊下の天井は案外高いから、堂々と貼り付けてあっても誰も気づかないかもしれない。これなら廊下に落ちるのは確定的。そしてそれを屋敷外の人物が行ったなら
赤も潜れる。グッド。私金刑慎んで申し上げる。廊下天井に手紙が存在したことはなきなり。金刑慎んで申し上げる。配膳者に手紙が触れたことはなきと知りたまえ。知らないです、そんなこと。とにかく屋敷以外の人間が何かのトリックであそこに手紙を置いてみせたんです。あの手紙とノックでベアトリーチェを存在させようなどという目論みはこのフルドエリカには断じて通用しません。金刑慎んで申し上げる。屋敷以外の全員を親族会議開始も屋敷内にて何を行うことも不可能。じゃあ親族会議以前に屋敷以外の何者かが何らかの仕掛けを施したのよ。天井と配膳者以外でです。金刑青木真実向こうナリア。なんでですか、それしかないでしょ。天井と配膳者以外の何かに屋敷以外の誰かが何か仕掛けをしたのよ。金刑、その何かを特定もしくは仮定せぬ限り青木真実とは認められぬものなり。金刑、手紙についてのエリカ教の青木真実は全て失われたものなり。全て失われたですって。言い方にもう少し気を使ってください。使えない家具の皆さん、その仕掛けを思いつきさえすれば即座にチェックメイトなんです。それを全て失われた。青木真実は向こう。この探偵フルドエリカに。よくもそんな口を。ミス・エリカ、手紙の謎は一度保留してはいかがです。ノックの推理、屋敷以外の何者かがカセットテープなどで聞かせたとする青き鎖は未だに有効です。音が可能なら手紙もまた不可能ではないはず。そうです。ノックについては私の青き真実、未だ有効なはずです。全てを否定されてなんていません。我が主、手紙の謎は必ずや解いてみせます。お時間の猶予をお許しください。しかしノックの謎については確かにここに。屋敷以外の人物がカセットテープなどでノック音を聞かせる仕掛けを施したとする青きくさびでうがちました。本当に可愛い子ね、ベルンのコマも。本当にけなげだわ。とりあえず2つの謎のうち1つは降参だけど、1つは解けたからお許しをって叫んでる。どうする、許してあげる。そうね、私のコマの分際で降参なんて外せるし、絶対に許せないところだけど、一つは解いてみせたのなら今回は多めに見てあげようかしら。我が主。じゃあお仕置きだわ、エリカちゃん。すべての人物はノック音を誤認することはない。へえ、何それ。ノック音を誤認しないということは、つまりノック音によく似た他の音をノック音と勘違いしたりはしないということよ。柱を叩くとノックに似た音がするなんてのもアウト。ノック音をカセットテープに録音したとしても、それはもはやノック音を録音したテープの音であってノック音ではない。だからこれもアウト。つまり実際にあの扉を叩いたノック音を全員は正確に識別し、絶対に聞き間違えないということよ。
あの扉を直接叩く以外のあらゆる音をノックと誤解することは絶対にありえないということ。そんなでもそれじゃああの24時の鐘の音の時扉を叩ける人物が存在しないことになるじゃありませんか。そうよ、存在しないわよ。だって黄金の魔女ベアトリーチェが叩いたんだもの。つまりあの扉を叩く以外ごまかしようはないってことね。ならこういうのはどう？扉をノックしてくれる何かの仕掛けとか、自動のドアノッカーみたいな仕掛けがあって、それによって手を触れずにノックすることができたとか。ノックは人が手で扉を叩くものよ。仕掛けで叩いたなんて認めないわ。24時の鐘の時にノックが聞こえたわ。その時食堂の人物全員が確かにそれを聞いたわ。そして彼らは誰もノック音を誤認しない。クラウス、夏希、ゲンジの3人はノックに関わっていない。それ以外の人物は誰も屋敷内に存在もしない。そしてノックは直接扉の前に立ち手で扉を叩く行為を指す。ねえベル、どう？私の赤はまだ第一の番以前なのになかなかシンプルで遊びがいがあるでしょ。黄金の魔女はノックの音とともに静かに降臨。面白いわ、本当に面白いわ。ラムダ、こうでなくっちゃ。ああ面白い。若主、ご安心よ。その程度の赤、我が灰色の脳細胞は時間さえ与えられれば必ずや答えを導き出してみせます。あんたなんて所詮の子も、いてもいなくても私のゲームを進めるには支障がないのだから。特に推理が思いつかないならおとなしく駒置き場にでも戻って埃をかぶっててちょうだい。使えない駒は記憶にとどめるのも苦痛だわ。ベルンは忘れっぽいからね。あんたもうちょっと頑張らないとベルンに忘れられちゃうわよ。忘却の駒置き場で永遠に埃にまみれながら決して来ぬ出番を待つのってとっても辛いと思うけれど。ご安心よ、ダイラムダ・デリタ教、そして我が主。必ずやお気に入りいただくことができるよう、二度と失望させぬ活躍をお約束いたします。ああ、さすがは私の分身ね、頼もしいね。なら本当に頑張ってね、いろいろと。あまり活躍のないと私、あなたのこと忘れちゃうかもしれないんだから。
おい、どうした？大丈夫か？わかりました、わかりました。私にわからないと思いですか？わかりましたも、そんなバカなことあるわけがない。わかったって何が？あなたが3階の書斎から飛び降りられるわけなんかないじゃないですか。私たちは誰一人あんたが飛び降り中庭に着地したところなんて見てないんですから。あなたは中庭からはしごをかけて3階の窓にルドルフさんが登るのを見ていたとき、その外壁の構造をよく観察し、雨どいなどをうまく伝えば3階の窓から中庭に降りることは不可能じゃないと気づいたんです。あなたは飛び降りてなんかいない、雨どいなどを伝え、みっともなく外壁を這い降りたんです。どうです、私の青き真実は。さあ反論は？反論って？反論はない。ならば私の真実は有効ですね。ほら見たことか。カッコつけて飛び降りたように見えたのは全て幻想。あんたはカッコつけて飛び出し雨どいにしがみついただけなんです。あの時の論点はじい様が書斎を脱出可能だったかどうかだぜ。そしてじい様は窓から抜け出すことも可能だった。俺はそれを証明しただけだぜ。飛び降りようが這い降りようがそれは変わらねえはずだがな。はぐらかさないでください。人間風情が3階から飛び降りられるはずがないんです。それ見たことか、それ見たことか。いかがです、我が主、我が推理。お前疲れてんのか？飯くらい落ち着いてくれよ。真実は有効です、我が主、それをどうかお認めください。私は無能ではありません、失望もさせません。必ずやこのようにご期待に応えてみせますから、どうかお見捨てにならないでください、我が主。
がとうございます。ダイベルーカステル卿、我こそはフルダエリカ、我が主の駒にして分身。必ずやあなたのために最高の物語を献上してご覧に入れます。そうそう、やっぱりナイフとフォークって食器として原始的ですよね。お箸が一番です。サラダを最も食べやすいのはお箸だとは思いませんかね、皆さん。